写真で載っけたあのインドレンジャーのやつと、今日これいきます。プーパッポンカレー、ね、ちょっとこの沸騰したお湯に入れていきます。大丈夫か、お湯足りるか、これもういっか。これだけだとちょっと味気ないんで、こっちにあのトッピングでほうれん草ともやしと豚肉の茹でたやつあります。あの鶏ガラスープでちょっと茹でたので味は染みてます。で、あとこれ5分待ちます。これあの GoPro みたいにあのスマホを頭につけられたらいいのにね。そしたら楽なのに。でもそれだと部屋の映したくない部分とかも映っちゃうからダメか。ちょっとよしよし、いいぞいいぞ。これをダバダバ。うわ、何これ、見た目グロい。ふんわり卵とカニのプーパッポンカレー、プーパッポンカレー、なんかあのそういうバンド名ありそう。プーパッポン、あのギターに富山かすみとかいそう。これもちょっとやべえ、よそい方若干汚いかも。どうしよう。おお、トッピングにしては大胆に乗っけたな。こんな感じ。ちょっといただきます。あんま辛くない。あんま辛くないわ。まあ3からだからね。卵とカニの風味がもう美味しい。ドロッとしててすごいお米と絡む。でももっと辛いの想像してたわ。
感触。